皆さんこんにちは。今日は駅からゲストハウスに行く道を説明します。まずはジェギドン駅に着いて3番出口から出ます。ではスタートします。左に回ります。ここ3番出口ですね。でここの階段はまずは上がります。では上に着いた。出るととりあえずずっとまっすぐに行きます。右手にはお店がたくさんあります。パン屋さんもあります。ここはコロクで有名なところがあります。反対側に一番有名なマスクがありますけど、とりあえずここに歩きます。このコーラでは一回右に回ります。車を気をつけてください。たくさん조금 잘 まあ、そういうこともあるんだよね。こちらの辺で左に曲がります。ずっとまっすぐに行きます。まっすぐに行って、こちらのカンペにウブスゲストハウスって書いてあります。で、ここに入ります。ウーブスゲストハウスって書いてあるので、こちらはウーブスゲストハウスの入り口です。